でね、その要するにピーンね、素粒子になりはったらね、それは人のねパルス、人の神経系に入ることも可能ですけど、自分の世界変えれるやんか。ピーンヒューって言ってな、ご自分のマトリョーシカで種に戻れるんです。ご自分のマトリョーシカの種にね。それなのにいつまでもうちの世界皆さんこだわってらっしゃる。そんなこだわりもええやんって知ったるだ言うて。ブッダっちゅうのとね、ベルゼバブっちゅうの音が似てるでしょ。なんだね。まあバッドボーイっていうのがね、もともとの悪い意味じゃなかったのでね、今も悪い意味じゃなくなってるでしょ、もう英語では、ね、バンドって悪い意味じゃなかったもの昔は。すごい、だから男性的な人のことバッドって言ってて、 BAD やで、 B と A と D つけてなんで悪い意味が出るんですか、そもそも。なさあ、まあそれで言うたらね、デーモンとかデビルとか、まあ本当に悪い意味かどうかって言った場合に、デーモンっていうのは先祖霊のことなんですよ。そういうの一神教が嫌いただけ。じゃあデビルはちゃん、おばあちゃんのことじゃん。デーモンがおじいちゃんで、デビルがおばあちゃん、せーねーで、みんなのお宅の、お父様とかお母様おっしゃるかもしれないけどね、そうそうそう、デーモンおじいちゃんでデビルおばあちゃんや、そうそうそう、ね、さてさて、だからね、みんなうちのマトローシャから出られへんわけやから、マトローシャかって分かりにくいかしらけど、マトリックス言ったら分かるよね。なんとこの多細胞生物マトリックスやんか、マトリックス構造、多細胞構造、マトリックス構造で、細胞と微妙にちょっと違うわね、その微妙に役割違うから、この細胞とこの細胞は全然役割が違うよね。うん、こことここはあんまり違いないけど、役割は。でもやっぱり微妙に違うんだよ、役割は。な。で、まあ、ヒゲになれたらもうね、剃ったらバイバイですけどね。でもそこにまだうちがおんで。ヒゲの中に女がいるとか、あんたって中でうちバリバリおんないからな。中の世界ではもちろん。中の世界まで、あの、性転換されませんよ。ね。でも放置したらされるかもしれないけどね、このままちょっとはされてるかもしれない、中の細胞の中によっては、男性のうちがおるかもしれないね、すでにね。例えばこことか、何使っとんやで、何やっとるやで。だから外の世界でね、外の世界って言うともいろんなたくさんの層があるんですけどね、マトロシカ構造、その時はマトロシカ人形を想像してね、で、そのまあ、まあ外側の世界でうちが愛読した本っていうのはね、この中の世界にめっちゃ影響を与えますよ。それはみんな警戒してるんでしょ、門倉先生の本とかね、手塚先生の本とか松本零士先生の本とか、ね、警戒するね、竹宮恵子先生の本とかもう最大に警戒するやろな、それってね。ね、あとはひばりくんとかね、天使な粉まで来た。最大に警戒するよね、それなら。で、漫画みんな読んでたりしてね。で、結局、うちのマルガリータでもそうやけどね。そうそうそう。マルガリータも警戒してるんでしょ、じゃあ。じゃあ、出ていけ、うちの体から。うちがどっかで書いた作品やねんから。最初はね、みんなで書いたかな。まあ、門間部落のみんなで。書いた場所は、ヴィラ、ヴィラ。沢田家の、沢田って、庄屋さんや、豪農沢田。庭地のね。庭地やった。まあ、大体庭地かな。ヴィラがあったとこね。あ、この、地主やねん。沢田家って。NTT の社長だ、今の。まあ、なんかわがままなボンタレやったで。まあ、春菜家のな、もちろん。春菜家、よう分かってへんねん。覚えてへんから、もう、ハイブリッドは。ちゅうか、うちがね、エルメス、エミシ系やから、
うちの中で春泣きできましてもですね、どうしようもないね、先がないね。これが根血の苦しいとこやね。うちがそういう根血じゃないから、そもそも外側の世界から、うちがね基本エミシやから、エタやから、だからうちの中でエタ以外は苦しいよ。基本不健康になってしまうし、不利になっていくよ、しゃあないやん。そのくらいうちら差別部落民やってるやんか。ちょっとまあでもないかもしらんけど、で、まあ、豊洲かからね出れたら、うちの愛読書なんか全然気にせんでええねんで。うちが信じてる政治システムなんかもね、うちのマトリックスの中だけやんか、うちのマトリックスの中だけやんか、外は関係ないって、外の世界は。でこの世界もうちのマトリックスの中にあんねん、うちのマトリックスのマトリックスの中やから。じゃあうちの中から見たら、これはまあマトリックスの外側ね、そのマトリックス構造、その永遠じゃないで、必ず外側がおって、あなた方のマトリオシャか、マトリックス構造があんねん。で、この世界のあなた方だって、めっちゃうちに影響されてるでしょ。例えば、顔とか、体つきとか、骨格とか、着てる服とか、家に住んでる家とか、好みとか、めっちゃうちに影響されてるはずやで。だって、皆さんご自身のマトリオシャ書いたら、うちのマトリオシャ書かないでの顔じゃないからね。あなた方の遺伝子が、うちの体細胞にいたずらして、で今のあなた方の顔になってんねん、実は。だからご自身の故郷に帰られたら、もう全然全く完全に別人やで。だからこの世界に来たあなた方、もう違い全部この世界に来た他人なんですけどね。だけど根本的にそうやねん。そやけど顔はみんなうちによく似た種族の顔してるでしょ。大和であれ、人間以外であれ、非常にうちの影響を受けた肉体構造してんの、実はね。いや、外にもおるよ、ちゃんと人間は。だからめっちゃうちの親戚なん違うんって思われるよ、外の世界の人から見たら。どういうネタうまく言えるやろ。な、そういうの断ち切らず変えられへんって意味でもあるよな、般若心経というのは。でしょ。だからその基本外に帰ったら、もうマルガリータもみんなに全然関係ないから。であれはうちの友達、ブラック時代のね友達で、みんなでこれ書かなあかんな言うて、でそんな指導してくれたんが今の兄嫁やね。今回随分遠くからやってきやったけどね、今回一向一揆の里からやってきやったけどね。歴史で言えばね、兄嫁やね、兄嫁がリーダーになってやってくれて、そのマルガリータっちゅう、そのうちのゲートストーリーのね、作戦の準備、まあプロット作りなんかな、いわばね。で、そういうのそのフローチャート作りとか、まあプロットに基づくエピソード作りっていうのはね、まあそのプロの作家さんたちが手伝ってくれてん、実は。そもそも松本零士さんの指導により始めたから、今回の次元ちゃうで。今回で全然違う歴史の世界でね。そんな延々続けてんねん。でもそれはアマは自分で作らんとあかんぞって、アマテラス自衛のためにみんな協力してるだけやからなって、遠慮せんとマルガリータ完成させろって言われてんねん。でそれ以外にもいくつか練習策として、マルガリータメインって我々は考えてるけど、どうしちゃったら、もっとオリジナルのって考えて、どんどん自分らしいの、自分が納得できる、こんな世界やったら別に構わんよっていうような作品を作ったらいいだけだから、マルガリータにすらもこだわらなくていいんだけどねっておっしゃってた。で今回の次元で松本零士先生にお会いしようと思って、講演会森口氏の聞きに行ったら、もうマイク切ってあったかな、絞ってあったかな、何喋ってるか分からへんねん、狭い部屋やねんで、極力もううちに聞こえへんようにして、もうお前の中に俺の声入れたくないんやってことでしょ。もう二度と迷いたくないって。抜けようと思って頑張ったなんて、浮気やがったやろ。でもやばいかも。ずーっと人間手塚先生の話や。松本零士先生。で、みんな、
もうしゃーなんかうなずいてるけど、これ松本零士先生の講演会よねってポツッと。でももううちとジュリももう帰ろうか言うて、あんまり来た意味なかったなみたいな。延々ですが先生の話やから。狭い部屋ね。でも、一生懸命、聞いてもそれやろ。手塚先生の話やろ。あ、聞こえた。また手塚先生のエピソード。もうええわ、と思って帰って。まさってね、あれ絶対、早くやろうとして、嫌がらせしてやろうって。そんな講演会なしやわ。お金返せちゃうの、ただやったから。あ、出てくれ、忘れた。知ってるよね、手塚先生の話は。関西は嫌ごと5人から聞いてるよね。松本先生も知らんような言葉で言うて、そうせやけどな。そういうことでして、だから経験せんでよ、マルガリータなんて。だってマルガリータって恥かれたら帰れるから、むしろ。でしょ、帰りたいんでしょ。じゃあ大いにマルガリータって恥かれて、しまった、心に忠実に選択したら、ここでゲームオーバー、バイバイや、もう帰りまーす。帰れるやんか。安心してやろ、安心して居座るなよ。あと居直って居なるなよ。じゃなくてみんなも書いたらいいんだけどね、この世界で書いてもしゃあないよ。な、肉体がそもそもうちの大サーブやから、みんなは。ただそうやって書いてくれたら、あのうち以外にもうちを守るためのゲートストーリーを皆様がご自身の立場でうっかり書いちゃうことにはなるわね。皆さんレベルではそういったのブロックで、すっごい規模でブロックできる、ね、本当はね、一人一人が自作ゲームブックを書いたらな。それができたらほんまに他のマトロシとかもそこまでやるんかって思うかもしれんね。で他のマトロシとかもじゃあうちらのとこもそこまでしようかってなるかもしれんね。でめっちゃ住みやすくなるけど、住みやすくなったらなったらみんな全員一斉に仲良く退化していくからね。そんなもんなんですよ。